今何時だと思いますか？夜中の12時です。今日バルセロナを11時に出て、で1時55分のルフトハンザでフランクフルト経由でフィレンツェに入るはずだったんですね。それがフランクフルトに着いて、フランクフルトに着く前からちょっと様子がおかしかったんですよね。今これからルフトハンザでフランクフルト経由のフィレンツェに行く予定です。ディレクトフライトが結構朝早いのだったりとか、今日の便がなかったのでちょっと経由便になってしまいました。昨日オンラインチェックインしようとするとできないんですよね、なぜか。で今朝フランクフルトまでのはチェックインできて、フランクフルトからフィレンツェまでのがチェックインできなかったんですね。で今日朝もボーディングパスが発行できないっていうんですね。でカウンターでフランクフルトに着いてからチェックインカウンターっていうかゲートでもらってくれって言われて、でゲートに行ったらずっと閉まってるんですね。ですごい5人ぐらい10人じゃない8人5、6人並んでいて、で待ってるみたいで、人が来てから私行ってみたんですね。そしたらオーバーブッキングでボーディングパス持ってない人は乗れないって言うんですよね。で最初はそれが4時何時だ5時ぐらいのフライトだったんですよね。でそれには乗れないけれども9時のフライトがあるからそれに乗り換えてくれって言うんですね。でそれに乗り換えてくれたら225ユーロのコンペンセーションを出すっていうことなんですね。で、私はもう夜遅くてもう絶対乗れないと思ったんですよね。昨日から待ってる人もいるっていうことで、昨日のフライトがキャンセルになったから今回のがフルになったらしいんですよね。でもそういうのをね、ちゃんとフライトを出すべきですよね。いっぱいなんだったらね。本当に私たちちゃんと予約しているのに乗れないっていうのは本当おかしいと思うんですけれども、なぜかオーバーブッキングで何人か乗れない人が出てきて、でもう絶対乗れないっていうことで、それちょっとして遅い9時のフライトはキャンセルになったんですよね。で遅いフライトがキャンセルになって、でその遅いフライトのもフルで次の朝のもフルということで、もうなんとかして私はイタリアに来なきゃいけなかったので、今なんとボローニャの便に変えてもらってボローニャに来てます。で心配なのはスーツケースが来るかどうかですね。ちょっと今みんな待ってます。疲れてます。12時です。もともとフィレンツェに荷物は着くはずだったので、それちゃんと言ったんですけれども、ちゃんと変えてくれてるかどうかは本当今は不安です。なんとスーツケースは出てきました。よかった。それでちょっと心が晴れたんですけども、タクシーでボローナからフィレンツェに行こうとしたんですけど、タクシーが今ウーバーとか
いろいろアプリで見たんですけど、なさそうですね。待ってるタクシーも多分フィレンツェなんか連れてってくれないですよね。ちょっとこれから大変、ちょっとどうしようか。多分ここら辺のホテルに泊まらないといけないかもしれませんね。ボローニャ美味しいからいいかっていう感じで、本当にまだ夕ご飯も食べてない。サンドイッチしか食べてないんですよ。でももう12時だから食べなくていいけど、見えますか？もうあれ見たらなんかワクワクして。でポンテ・デ・ベッキオはそこに見えるんですよ。ポンテ・デ・ベッキオちゃん。ここを開けたらもう本当になんかすごい素敵なところで、もうこれを見た途端になんか元気が出てしまいました。イタリア素晴らしいですね。なんかイタリアって感じだった。タクシーに乗ってても。ということで私はもう寝ます。また報告は明日ということで。では皆さんおやすみなさい。そして今は2時ですね。やっとホテルに着いて、でもねもうすごいいろんな事件が起こったんですけれども、本当にもう何を話してたのか本当に忘れた。でやっとボローニャ行きに乗れて、でボローニャ行きね、本当にこんなことを話してるより寝ろって感じなんですけど、ボローニャ行きもいっぱいだったんですね。でグループが何人かウェイトリストっていうかオーバーブッキングにされていて、で待っていて、でそれがね、待っているとグループの中でも何人か乗れない人がいるから、それはご了承くださいみたいな放送があって、でじゃあこれから乗れる人を発表しますってルフトハンザの人が発表したんですけど、その言い方がね、The winner is マルコ・ベルプッチとか、なんかね、ウィナー is とかそんなふざけて言いますか、普通。Dorli, but almost Buffon. Where is he? So, Federica Dorli, Nicole Tancini, Edoardo Rinaldi。びっくりしたんですけれども、それは置いといて、でタクシーに着いてボローニャに、なんとスーツケースも出てきて、でタクシーに乗ろうとしたら、なんかもう一人の方も多分遅れて、なんかフライトがどこだったか、ストラスブルグから来たとか言って、なんか3時間のバスに乗ってフランクフルトまで来て、バスに乗ってる途中でフライトがキャンセルになったっていうことで、で明日の便に回されるって言われたんですけども、明日の便じゃ間に合わないので出張で来られていて、で一緒にタクシーシェアしてくれっていうくれないかっていうことでタクシーをシェアして一緒に来ました。
さんの人が集まってきました。このポンテ・デ・ベッキオのもう一つ、これはどっちになるんだろうの橋になるんですけれども、すごいフィレンツェに来てすごい暑かったんですけど、今やっと涼しくなって、で景色もすごい綺麗で、私昨日初めてオーバーブッキングでフライトに乗れないっていうことを経験して、これから夏にかけてどんどんオーバーブッキングとか、もし日本から旅行される方とか、ヨーロッパ内で旅行される方とか、ちょっと気をつけた方がいいんじゃないかなと思って、ちょっと動画、なぜ私のフライトがオーバーブッキングになっていて、でキャンセルになったりとか、飛行機が遅れたりとか、すごいもの、初めての経験です。私もういつも格安のライアンエアとかブーリングとかは分かるんですけど、ルフトハンザだったんですよね。ルフトハンザでオーバーブッキングでもいろんな人に聞くとすごく起こるらしいんですよね、このオーバーブッキングなので、ちょっとお話ししておこうと思います。フライトもキャンセルに なるし、もしね、私が思うにはフライトのフライトの予約はもうできるだけ早めにした方がいいと思います。でなるべく変えないようにで、もうできる、もし予約するときに席を決めれるんだったら席を確保しておいた方がいいですね。で私の場合はバルセロナからフランクフルトまでは席を確保してたんですけども、次の便の席の確保はできなかったんですよね、もともと。なのでしてなかったんですけども、本当に席は必ず確保していた方がいいと思います、夏は。でもう一つはチェックインしなさいっていうふうに、チェックインできる時にすぐチェックインした方がいいと思います。チェックインしてボーディングパスを持っておけば、乗れないっていうことは多分フライトがキャンセルになったらもうしょうがないんですけども、でもオーバーブッキングとして扱われることはないので、ボーディングパスは必ずもうできるだけできる時にすぐやった方がいいと思います。本当に今回大変でしたけど、来れたので、フィレンツェに来れてね。でなんとホテルが私すごいそんなに普通のホテルなんですけども、なんかベッキオ橋も見えるし、なんかすごく素敵なホテルだったので、もうそれだけで癒されました。本当にもう文句があってもねしょうがないので、でルフトハンザには賠償してもらおうと思ってますので、ヨーロッパの法律で1時間以上とか遅れるといくら払わなきゃいけないっていうルールがちゃんとあるんですよね。だからエアラインは遅れたら必ず払わなきゃいけないんですよね。なので遅れたりとかフライトがキャンセルされたりしたら必ずエアラインに賠償を求めてくださいね。はい、じゃあこの素敵なフィレンツェからでした。ちょっと悲しいっていうか、あまり良くない話なんですけれども、でもこれからね夏すごい混むと思うので、くれぐれもフライトとかこういうのは注意してくださいね。ということでまた次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ。